突然ですが、皆さんは効果音ラボというサイトをご存知ですか？めちゃくちゃ有名だから知ってるに決まってるだ。おい、このサイトは良質な効果音を商用利用 OK で無料でダウンロードすることができます。試しに効果音を聞いてみましょう。ちょっと待った誰だ？どうも利用規約です。お前が喋ってるの？そこにいるあまり意味のない解説をしているゆっくりよ。ああ？利用規約を見るんだ。なんで利用規約を見ないといけないんだ？注意、効果音を紹介する動画を作らないでください。このような動画を作る際、動画内で効果音を流して紹介することは、再配布無断転載に該当するため禁止しております。以下略。試しに効果音を聞いてみましょう。ちょっと待った試しに効果音を聞いてみましょう。危なかっ